準備はもちろんできてるわよね。さあ行くわ。この艦隊にウェールズはいるのかしら。さあ行くわ。この艦隊にウェールズはいるのかしら。待機中よ。敵艦を発見したわ。戦闘機発艦させたわ。敵巡洋艦を発見したわ。左舷に魚雷を確認。回避できるわよね。前方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。ファイヤー。ファイヤー。対空監視限界態勢よ。蹴散らせ。右舷に魚雷を確認。回避できるわよね。火災発生よ。消火なさい。右舷から魚雷が接近中よ。これくらい避けてみせなさい。右舷に魚雷を確認。回避できるわよね。後方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。対空監視限界態勢を解除よ。戦闘機発艦させたわ。敵巡洋艦を撃沈したわよ。やるじゃない。機関部に被害やってくれるわね。前方に魚雷を確認よ。まさか当たらないでしょ。前方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。敵戦艦を撃沈したわよ。やるじゃない。こちらが優勢よ。悪くないわね。
前方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。右舷に魚雷を確認。回避できるわよね。ファイヤー。対空監視限界態勢よ。蹴散らせ。前方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。敵戦艦を発見したわ。前方より魚雷が接近。回避行動を取りなさい。ファイヤー。対空監視限界態勢を解除よ。戦闘機発艦させたわ。右舷から魚雷が接近中よ。これくらい避けてみせなさい。手法塔損傷。どうするの？火力全開。やるじゃない。援護射撃をお願いね。魚雷命中。悪くない。敵戦艦を撃沈したわよ。やるじゃない。火力全開。援護をお願いするわ。火災発生よ。消火なさい。対応完了よ。
消化なさい。敵駆逐艦を撃沈したわよ。楽しいわ。ファイヤー。ファイヤー。ゼン君、あの目標を集中攻撃よ。火災発生よ。消化なさい。対応完了よ。火災発生よ。消化なさい。やるじゃない。次はそう簡単にいかないわよ。分かったわ。勝利目前よ。でも油断したりすると死ぬわよ。ゼン君、あの目標を集中攻撃よ。指揮官、戦闘終了まであと5分ね。最後まであがきなさい。
揮官、よくやったわね。ご褒美欲しい？